検証の意味をまずちょっと知ってほしいんですよ。1回目と、例えば同じようにこうやって止めます。でもね、こっちの止めてる人が、1回目と2回目が違う止め方をしてしまうと、検証の意味がなさなくなるんですよ。ちょっと例えばなんですけど、こう手を出してもらっていいですか。で、これでちょっと押したいなって思った時に、1回目、うーんって力でこっちは押しますよね。で、2回目も同じ力で止めといてもらえると、あ、ちゃんと行くんだなぁがわかるんですけど、行くんだなぁがわかるんですけど、2回目にちょっと耐えてもらっていいですか？もうがっつり押し込んできてもらっていいですか？この状態だと、検証の意味がわかんなくなってくるんですよ。要するに2回目がちゃんとできてるかどうか。なので、しっかり同じ状態でいてもらうという状態の中で、1回目は、押せない。2回目は押せる。じゃあ何なのかというのをしっかりやって、自分の体で知っていってほしいと思ってます。だから頭であまりにも考えすぎると、わかんなくなっちゃうんですね。なので、必ず自分のやってる動作を、あ、こういう体の使い方なんだなっていうのをしっかり知っていってほしいと思ってます。でないと、もういろんな情報に惑わされてしまうという状態になっているので、正しい情報を自分で作り上げていくという感じで、今日は受けてもらえると、すごく役に立つと思います。大丈夫でしょうか？